倒れてね。うまく。よし。はい、初火入れですね。あ、水、早い。フェザースティックにもうまく出してくれますね。あんまり燃えやすくないんですけどね。よし。さあ、出たね。どうなってるの？燃えやすそうになりますか。乾くがいい。夏バサミ用意するのとか。いい感じに燃えていますね。とりあえずどれが燃えやすいのかよくわかんないので、この辺をすべてですか。いいの。いいね。こんな感じですか。立ちぶりで。いいんじゃないの？ガタつき、ぐらつきが結構ある。